ナコル、お前は全てを一人で背負いすぎた。優しすぎることは罪ではない。だが自らを苦しめることは辛かろう。やはりお前もお前の母同様、巫女には向いていなかったな。酷なことをしてしまった。すまん。ナコルルが持つ優しさ、そしてナコルルが持てなかった優しさに押しつぶされぬ強さ、この二つを合わせ持った巫女、すなわちカムイに選ばれる真の巫女が現れるのはいつのことか。ミカトよ、お前は何を見る？己の道の先に何を？正気が濃くなっている。魔に近づいているのね。もうカムイコタンは見えない。私一人、また一人になってしまった。そうね、ママ母、あなたがいたわね。ごめんなさい。わかったわ。先を急ぎましょう。
近づいてきたのね。いよいよ前に出てきなさい。私は逃げも隠れもしません。その姿を現世にさらし、カムイの決めた断りに従って黄泉に帰るのです。出てきなさい。悪いな、ナコルル。助けに来ちまった。どうして？好きな奴を守るのに、理由なんていらねえだろ。下がってろ、ナコルル。ディアコルル。怪我ないか？大丈夫。そうか、よかった。なんで助けてくれたの？私、あなたの気持ちに応えられないって言ったのに、ひどいこと言ったのに。バカ。今も言ったろ、好きな奴を助けるのに理由なんていらない。ヤントも。なあナコルル、もう一回言うぞ。この櫛を受け取って。
痛えな。くっしょ。ダセー。ダセーぜ、俺。喋らないで。今、デートするから。俺はさ、惚れた女のために死ぬなんて、真っ平なんだよ。俺は、惚れた女のために、生きたいって、思ってたんだ。あんたは…ダセな。俺、ナコルルのために生きられそうにない。ダメよ、死んじゃダメ。しっかりして。好きだ、ナコルル。誰が何と言おうと、お前が巫女だろうと。なあ、頼む。クシ、受け取ってくれよ。わかったわ、わかったから。やったぜ。いつまでも持っててくれよな。なくさないでくれよな。寒いな、ここは。悪いけどさ、抱きしめて温めてくれよ。ヤンダマ、ダメ、眠っちゃダメ、死んじゃダメ。ナコルル、お前あったかいしさ、柔らかいな。ああ、俺ついてるぜ。やったな。驚いてるの？今私を呼んだのはあなたでしょ？私が？そう、自分が戦いを捨てなければその男は死なずに済んだ、そう思ったわよね。戦いを捨てた私たちは逆に死を生み出していく。戦いを避ければ避けるほど多くの人が死ぬ。あなたを受け入れたら、戦いを受け入れたら、私はもう。まだ言うのね。あなたは今力を欲した。これ以上悲しみを増やさないために強い力を欲した。そんなことない。なら考えるのね。あなたが巫女であることを放棄したら、あの子、帝がどうなるか、
私はあの子に戦いの術を教えたわ。ミカト。さあ、私を受け入れなさい、ナコルル。戦う術を取り戻しなさい。愛する者を守るために、他の者を殺しなさい。さよなら。どうして、どうしてみんな協力してくれないの？ダメよミカト、落ち込んじゃダメ。恐ろしいのはわかるけど、ただ隠れているだけでいいのかな？すべてをナコルルに任せっきりにしてていいのかな？ナコルルは巫女だけど、やっぱり普通の女の子なんだよ。そんなナコルルが私たちを守るためにたった一人で戦ってるんだよ。私たちが応援してあげないでどうするの？ねえ！
俺、力を貸す。俺さ、ナコルルにこの前ひどいこと言っちまって、言ってからものすごく後悔した。まだナコルルに謝ってないんだ。謝りたいんだ。だから力を貸してやる。感謝しろよ。